経った頃生まれた。小学校に入った時教室にはとても大きな年表が貼ってあった。そこには俺の知らない人たちが何人も記されていた。年表は死んでるようでもあったし生きてるようでもあった。書き込まれた大きな字と小さな字の間に閉じ込められている。二度と思い起こされぬ人たち。まるで溶けてしまった過去を嘲笑うかのようだった。俺たちは議事堂の前に立った。そして話した。世界について、自分について。俺たちは火を焚いた。夜の雨が体の芯まで冷やした。でも俺は俺たちについて語れなかった。そして年表の裏側で俺の死が見え隠れする。 Oh, yeah. 俺は親父が子供だった頃のこと、お袋が抱いてた夢のことを思った。俺は第二次世界大戦が終わってから6年経った頃に生まれた。隙間に刻まれた心の重さにおののいた。年表を見つめながら